内容を別での事件が発生。4番のこのポータマ一つで、送迎車こっちに持ってきますので、はい、お待ちください。あ、はい。一人だから。
すいません、ソーキそば、はい、単品か定食セットもできます。あ、はい、単品で、はい、5キロ以上道なりです。ではないわ。何これ？まもなく目的地です。目的地は右側にあります。
はい、完熟マンゴーフラッペと、はい、サーターダンギー3個、はい、はい、以上です。はい、はい、いただきます。はい、お願いします。何名様でしょうか。1名です。の方で1名予約してるんですよ。お名前は1名様です。4時半でご案内します。見ました。虫ですよね。はい、でっか虫です。でっか虫です。めちゃくちゃびっくりしちゃった。これ何ですか。カメキリムシですね。だいぶでかいですよね。うわ、大丈夫です。消毒します。大丈夫です。気持ち悪い。気持ち悪いけど、なんか記念に撮っときます。やだ、嫌ですよね。私も嫌だ。よくいるんですか。いや、こんなでかいのだいぶキモい。やばい。
すいません、よいしょ、はい、チェックインで、
大人1名です。はい、3000円です。はい、でお名前呼ぶのでね、はい、店内でお待ちください、ね、はい、わかりました。はい、はい、皆さんおはようございます。おはようございます。竹富島へようこそ。いや、本日ね、頑張ってくれるのはニーランくんですね。これはね、島にあるニーラン岩っていうね、岩から名前もらってるんですね。もう元気いっぱいね、スタートしてますね。この子若手水牛で、まあ、人間でいうと高校3年生ぐらい。まあ性格によってペースはね変わってきますね。はい、追いつきました。一応ね、スクランブル交差点って呼ばれてる交通量多い場所ですね。かっこいい。右上はあっちバナナが実がついてますね。あ、本当だ。島バナナ。はい、ありますね。実がね、オレンジ色の花、大きいのね、八重のハイビスカス。まあ綺麗に咲いてますね。これね、コースで一番狭いカーブなんですね。ただに木柱あってね、狭いところです。車体も長いんでね、しっかり大回りして曲がりますね。はい、お利口さん。はい、上手ですね。すごい。わ、めっちゃ綺麗。はい、どうも。はい、ここピンクのブーゲンビリア、よく咲いてますね。お花の。はい、じゃあ、アサドヤユンタっていう島で生まれたミーをね、まずは一曲弾かせていただきます。では、お聴きくださいね。
い、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。サンダル焼けがやばい。はい、ありがとうございます。わ、個室だ。はい、失礼します。この JJ、はい、はい、と、石垣中の、はい、握り寿司と、あとテビッチ唐揚げ、はい、はい、とりあえずそれでお願いします。
ございます。はい、どうぞ。これ味付けのお味噌かお醤油がありますのでね。はい、わかります。お豆腐にね。はい、はい。一人、はい、はい、はい、ありがとうございます。
はい、じゃあカップで島パインココナッツ、はい、ありがとうございます。じゃあヤンバーガー単品と、はい、あとオリオンビールください。はい、はい。